日本鹿児島県鹿児島市新栄町新栄町は鹿児島県鹿児島市の町。郵便番号は8 9 0 0 0 7 2人口は1905人。世帯数は931世帯。新栄町の全域で住居表示を実施している。鹿児島市の南部に位置しており、町域の北方には東軍元町、南方及び西方には薄木、北東方には 新川を境に三和町に接している。町域の中央部を鹿児島県道217号氷元鹿児島港線が南北に縦断しており、東南方は鹿児島湾に面している。また、町域内に鹿児島港中央港区が所在している。新境町の町名は海岸埋め立てと改修によって港が整備された地域であることに由来する。 1973年3月4日に、群元町、薄木町の一部の区域にあたる南高地区において、住居表示が実施されることとなった。これに伴い町の区域の再編が実施され、薄木町、群元町の各一部より分割され、新栄町として設置された。また、同時に、新栄町の全域で、住居表示が実施された。以下の表は、 国勢調査による小地域集計が開始された1995年以降の人口の推移である。私立小中学校の学区は以下の通りである。ありがとうございます。